ここがセプチウムの産地、鉱山町マインズか。ずいぶん険しい場所にあるんですね。なんつうか、アルモリカ村もそうだったが、町とのギャップがすげえよな。そうね、採掘のための動力化は一応されているみたいだけど。あら、そちらの黒い車は。これは鉱石を運ぶ運搬車なのか。おお、それにしちゃ妙にごつい作りをしてねえか。帝国ラインフォルト社製の特殊運搬車みたいですね。どうやら最新型のようです。最新型ともなると相当高価なはずだけど、町長さんあたりが所有しているのかしら。そうかもしれないな。いずれにせよ、まずは町長を訪ねてみよう。魔獣の被害状況について改めて話を聞いてみないとな。あれ？どうしたの？いや、なんだか取り込み中みたいだ。来客中なのかな。あれ？あんたたち町長に用？あ、ええ、そうです。それではこちらが町長さんのお宅ですか？
ああ、そうだけど。今は入らない方がいいよ。なんか真面目な話をしているみたいだからさ。真面目な話？ああ、ちょうど今朝警備隊が引き上げただろ。魔獣も退治されてないのにどうしようかと困ってたところに町から助っ人が来たらしくてさ。それってまさか遊撃士の連中かよ。そこまでは知らないけど魔獣対策の話をしてるみたいだ。町長に何の用か知らないけど後で尋ねた方がいいんじゃないか。どうしますか。取り込み中なら仕方ない。一通り聞き込みをしてからもう一度こちらを訪ねてみよう。そうするしかないわね。やれやれ、妙な展開になりそうだな。それじゃあ町長、よろしくご検討くださいよ。また明日お伺いに参りますからね。あと一押しってところだな。ああ、これでなんとかボーナスが手に入りそうだ。ルバーチェの手下、こんな場所に現れるなんて。おいおい、なんであいつらが来てんだ。遊撃士以上に面倒そうな相手ですね。ああ、そうだな。運搬車、連中のものだったのか。道理で帝国製の最新車両を持っているはずだわ。ですが、マフィアが鉱山町に一体どういう用事か。そうだな、あんまり町の外で活動してるイメージじゃなかったが。とりあえず町長から話を聞かせてもらおう。マフィアが何をしに来たのかついでにわかるかもしれない。また来たのかね。すぐには決められないと言ったばかりだろう。今日のところはお引き取り。おや？あら、先ほどの方たちじゃないみたいですよ。おお、これは失礼。その失礼します。お取り込みのところにお邪魔して申し訳ありません。ああ、それは別に構わんが、その君たちは。クロスベル警察、特務支援課に所属する者です。こちらで起きた魔獣被害について話を聞かせていただきたいのですが。なるほど、町の警察の方だったか。てっきり遊撃士協会の新人が訪ねてきたのかと思ったよ。そのよく言われます。それで町の方々にもいろいろと話を聞かせてもらったんですが、たちの悪い被害が続いているそうですね。ああ、今までに3回ほど被害に遭っている。どれも夜のことで、最初は人的被害もなかったが、先日ついに怪我人が出てね。
軽傷だったのが幸いだけど、徐々に被害が大きくなっているの。それで町のみんなもすっかり怖がってしまって。そうですか。その警備隊がパトロールに来ている間は何も起こらなかったんですね。ああ、その通りなんだ。どうやら狼どもは相当ずる賢いようでね。しかし警備隊も警備隊だ。何も解決できていないのに突然我々を見捨てるとは、君たちもそう思わないかね。ええ、確かにいろいろあるみたいだけど。ところで遊撃士協会を頼ったりしなかったんすか？実は警備隊が来る前に一度ギルドに依頼してみたんだ。ただ基本的に彼らはとても忙しいみたいでね、毎日警備をしてもらうわけにもいかず、結局は警備隊が出動したんだが。なのに今朝警備隊がいきなり撤収してしまった。ああ、弱り目にたたり目とはこのことさ。仕方ないからダメ元でもう一度ギルドに相談してみようと思っていたんだが、そこにあの連中が訪ねてきたんだ。ルバーチ商会の者ですね。その彼らは一体どんな話をしに？それがね、撤収した警備隊に代わって用心棒を申し出てきたんだ。いつ魔獣が来てもいいようにとね。用心棒？それはもちろんタダじゃないっすよね。いや、ミラーを取るつもりはないらしい。代わりにセプチウムの取引をその間だけ独占させてほしいそうだ。セプチウムの取引権を？確か鉱山そのものの採掘権は自治州が持っているはずですよね。ああ、あまり採掘しすぎないよう政府の決めた量を守る必要がある。セプチウムには国際的な相場もあるから無茶な取引はそもそもできないしね。ただ採掘したセプチウムをどこに買い取ってもらうかはこの町の裁量に任されているんだ。すると彼らにとっては用心棒の手間に見合うだけのビジネスになるというわけですね。そうは言っても付き合いのある商人さんたちもいることですしね。どうしたものかと困り果てていたところなんですよ。そうだったんですか。やれやれ、妙な連中が絡んで面倒くさいことになってきたな。町長、できればこの件自分たちに任せてもらえませんか？ひょっとしたらなんとか解決できるかもしれません。え、ロイドさん？特務支援課と言ったが、警備隊でも遊撃士でもなく町の警察に頼ってもいいのかね？ええ、お任せください。早ければ明日中には全て解決できると思います。ロイド、大丈夫なの？あんな安請け合いをして。狼型の魔獣が2種類いるらしいことまでは分かったが、今日明日で俺たちだけで黒い方を退治しきれるのかよ。いや、必ずしも退治する必要はないさ。そもそも俺たちの役目は警備隊の長所で不可解な箇所を明らかにすることだっただろう。そういえばいつの間にか魔獣そのものを何とかする話に変わってましたね。そこで提案なんだけど、あの白い狼が伝えたようにこれで全ての手がかりが揃ったと思う。一度今回の件についてミーティングをしてみないか？そうね、情報の整理は必要かも。そんじゃもう夕方だし、バスでクロスベル市まで戻るか？いや、今日はこの町に泊まっていこう。ミーティングは客室ですればいい。それってロイドさん、もしかして？どうやら
旧市街の時と同じく何か気づいたみたいだな。まあまだ確信までには至ってないけどね。よかったらミーティングで推理の検証に付き合ってほしい。ええ、それでは早速宿で部屋を取りましょう。さて、状況の整理を始めよう。今回の一連の魔獣被害だけど、最初の警備隊の調書にはいくつもの不明点があった。俺たちの調査でその不明点のいくつかが明らかになったけど、本当なら判明しているはずのある情報がまだ分かっていないんだ。判明しているはずの情報、なんだそいつは。そう、一連の調査で本来判明しているはずの情報、それは魔獣の目的だと思う。そういや、病院の被害を考えると飢えて各地を襲ったってわけじゃなさそうなんだよな。アルモリカ村の村長さんによれば、伝承にある神童が警告している可能性もあるということだけど、でも実際に各地を襲ったのは黒い狼たちの可能性が高いのよね。はい、そうだと思います。そうなると確かに目的が全くわからなくなりますね。ああ、だがここで黒い狼たちの気まぐれと判断するのは早すぎる。病院での一件を考えればわかるけど、彼らは非常に巧妙なルートを使って病棟の屋上に侵入している。そして被害者を必要以上に害することなく去っていった。確かに、ただの気まぐれというには周到すぎるかもしれないわね。本来見えてくるべき目的が全く見えてこない。つまりそこに何か意味があるってわけだな。そういうこと。こんな場合、人は大抵一つの枠組みにとらわれている場合が多いんだ。黒い狼たちによる各地の襲撃、そこに納得のいく目的を見出せる別の枠組みを考えるべきだろう。別の枠組みですか。難しく考えることはないよ。およそ犯罪事件と呼べるものは、犯人、目的、手段、結果があるものだけど、そのうちのいくつかがずれていると考えたらどうだろう。待って、簡単にまとめてみるから。うん、そんなところだろうな。それでこいつがどうずれてるんだ。なあ、こうしてみたらどうだ。間違いない。これだ。これは、仮にこうした場合、犯人は別にいて、黒い狼たちが手段で、彼らの身体能力が目的になる。おいおい、完全に見方が変わったな。ってことは、狼どもの背後に人間がいる可能性があるわけか。魔獣を操ることができるなら、そう考えるのがむしろ自然だろう。問題は複数の狼型魔獣を連れてコントロールする方法だけど、このうちコントロールする方法はある人物の証言から推測できると思う。ある人物の証言。なるほど、あれだな。さすがにランディは気づくか。うん、その証言者は雫マクレイン、あの遊撃士アリオスの娘さんの証言だよ。雫さんの証言。その気になったのでそこの窓を開けて耳を澄ませたんですけど、
それ以上悲鳴は聞こえなくて、代わりにハッハッハって息遣いみたいな音が聞こえて、しばらくしたらタンタンって何か跳ねるような音が聞こえて、それとそのさっき話した音が聞こえてる最中なんですけど、何かキーンってかすれた音が聞こえたような気がしたんです。もしかしてその音で魔獣を操っていたの？ああ、その可能性が高いだろう。狼や犬のような獣は人には聞こえない周波数の音を聞き取ることができるそうです。それを利用した特殊な笛が昔からあるらしいですが、いわゆる犬笛だな。今でも軍用犬なんかを犬笛で操る技術は残っているぜ。まあまともな正規軍よりは両兵どもがよく使うんだが。そうなのか。なるほど、かなり輪郭が見えてきたかも。そうなると魔獣を連れて移動する手段が必要になるわね。もしかして。ああ、多分エリーの想像通りだ。それを裏付けることもひょっとしたらできると思う。ティオ、エニグマの通信機能はこの町でも使えるかな？ええ、実習内ならなんとかギリギリ通じるかと。なんだ、どこに連絡するんだ？なあ、医科大学の受付さ。はい、はい、そうでしたか。ええ、ありがとうございました。どうだった？あなたの読み通りよ。魔獣が屋上に現れた夜、ルバーチェ商会の運搬車が駐車場に止まっていたらしいわ。どうやら病院で使う備品なんかを高値で押し売りに来てたみたい。さすがにタイミング良すぎだな。しかしロイド、なんで連中の運搬車が駐車場に止まってたって分かったんだ？深夜、病院の手前に車で来て襲撃させた可能性もありますよね。いや、それだとしずくちゃんが車の音を聞いているはずだ。それに最初は魔獣たちが入ってきたのが草むらの方かと思ったんだけど、あそこにあった木箱の上に魔獣の足跡がついてなくてね。逆に駐車場に面した手すりの上が擦れていたんだ。そこから入ってきた可能性が高いんじゃないかと思ってさ。なるほど、駐車場の方向は高さがあったから入ってこられないと思ってたけど、こう運搬車の上を行かせれば余裕で侵入できるってわけだな。用意周到ですね。つながりましたね、いろいろと。ええ、目的はセプチュームの取引の独占。いえ、むしろそれはおまけね。ああ、多分ね。マフィアが今力を入れているのは対抗組織であるヘイウェイを圧倒できる戦力を手に入れること。そのための戦力としてオオカミたちを使うつもりだとすれば、暴れるしかできない魔獣は戦力としては全く使えない。十分コントロールできるかを実際にテストする必要がある。それが各地で起きていた被害の真相だったってわけか。ああ、間違いない。そもそも警備隊が引き上げた直後にマフィアの手下が訪れたこと自体不自然極まりないだろう。引き上げを命じた警備隊司令は有力議員とつながっているらしいし、多分その議員を通じて根回しが行われたんじゃないか。多分そうでしょうね。腐っているとは思ってたけど、そこまでだったなんて。それで彼らはこれ以上続けると思う？魔獣の実戦テストという意味ではもう十分なんだろう。警備隊を引き上げさせたということはこれ以上騒ぎを起こす気がないという裏返しでもある気がする。ただどうやら今回動いている連中は余計な色気を出しているみたいだ。セプチウムの独占取引ですね。すると
最後にもう一度だけ動くと。連中の態度を見る限りその可能性は高そうだよな。襲撃があるとすればいつ？そうだな、明日になれば町長がギルドに相談する可能性もある。最後の脅しをかけるとしたら多分今夜以外にはありえない。よし、やるか。黒い狼たちの撃退とマフィアたちの拘束ですね。ええ、さすがに見過ごせないわ。警備隊には連絡した方がいいのかしら。いや、警備隊が動けば議員を通じてマフィアに感づかれる恐れがある。俺たちだけで何とかしてみよう。分かった、魔獣が現れるとしたら多分深夜になってからよね。はい、今までの事件も全て深夜に起こっていました。まだ時間がありますが、一通り準備を整えますか？そうだな、足りないものがあったら補充くらいはしておこう。準備が済み次第この部屋で真夜中まで待機だ。Thank you.
それじゃあ一旦ここで真夜中まで待機しよう。魔獣が現れた時の段取りと配置も決めないとな。ただ魔獣を撃退するだけではダメということですね。ええ、魔獣を操っているマフィアたちの方も抑えないと。なかなか難易度の高いミッションになりそうだぜ。ちょいと飲みすぎちまったか。しかし遅くなっちゃったな。町長に早めに帰るよう言われたばかりなのに。ああ、例の魔獣の話かよ。けっ、こちとら火事の我慢して毎日穴掘りばかりやってんだぜ。せめて酒くらい好きなように飲ませろってんだ。いつも週末には町に出て火事のに入り浸ってるくせに、それで全部吸ってくるんだから、店にはいいお得意様だよな。 うるせえ、店に貯金してるだけだっつーの。見てろよ、次はルーレットで大当たりを出して今までの分を取り戻してやるからな。あれ？今の。え、なんだ？まさか例の狼？夜な！助けて、エイドン様！あんたら、できれば目を塞いでな。ほらよ！なんだ？今のは？スタングレネードさ。訓練された犬っころにも少しは効くんじゃねえか。あんたら。昼間の。話は後で。宿に避難してください。ああ。なんだってんだ。意表はつけたが、かなり手強そうだぜ。よし、このまま撃退するぞ。俺の番だな。えいっはっ。行きます。分析を開始します。情報を入手しました。任せて。やっ、いくぜ。はあ、私の番です。すでに取得済みです。私の番です。そこです。よし、せっや、任せろ。私の番ね。そこ。はい。そこです。俺の番だな。えっはっ。任せろ。
任せろ。はっ、私の番です。さすがに手強かったな。こうして見ると
狼というよりは犬みたいね。やはり訓練された軍用犬でしょうか。余力があんのかよ。問題ない、このまま追いかけるぞ。タム、逃げていった先にマフィアたちがいるはずだ。ええ、なんでこんな早く戻ってくるんだ。町の人間を襲うように指示を出していたんだが、どうしたお前ら、早すぎるんじゃないのか。そこまでだ。なんだお前たちは。クロスベル警察、特務支援課の者だ。ルバーチェ商会の方々ですね。器物損壊および傷害の容疑であなた方を拘束させてもらいます。警察？なんでこんな町に。特務支援課、ファビオたちが下手打ったあの旧市街での仕込みを邪魔したとかいうガキどもか。どうやら名前を覚えられちまったみたいだな。ここは光栄に思っておけばいいんでしょうか。ちっ、まあいい。警察の跳ね返りなんぞ、ここで痛めつければ済むことだ。前に仲間が世話になったようだな。おまけにうちの犬どもを可愛がってくれたようだし。ちょうどいい、ここで礼をさせてもらうぜ。抵抗するのか。それはこっちのセリフだぜ。 Get ready。ち、薬で回復させやがったか。これでもプロなんでね。 Go and attack！ こいつらの喉を食いちぎるつもりで行け。くれ、こちらも手加減無用だ。敵接近、注意してください。よし、みんな一気に行くぞ。さてと、分析を開始します。情報を入手しました。行くぜ。そこ。
やっディム。はい。
はい。分析を開始します。情報を入手しました。よっしゃ。俺の番だ。せっちや。ええ、みんな頑張って。ありがとう。助かりました。任せてくれ。みんな一気に行くぞ。さてと、すでに取得済みです。行きます。へい。俺の番だな。はあ。さてと、俺の番だな。行きます。任せろ。任せてくれ。えっ、これが俺たちの力だ。厳しかったわね。まさかあんな風に犬を操るなんて。なかなかの連動じゃねえか。バカな。くっ、こんなガキどもに。これ以上の抵抗は無駄だ。あんたたちの身柄は明日の朝警備隊に引き渡す。ま、今夜のところは倉庫にでも泊まっていけよ。俺たちが責任を持って見張っといてやるからよ。待て。行かせるかよ。勘違いするな。こうなったら手段は選ばねえってだけだ。しまった。40匹か。さすがに数が多すぎるぜ。形勢逆転だな。俺たちをコケにしてくれた礼だ。せいぜい時間をかけてなぶり殺しにしてやるよ。このままじゃピンチですね。ち、こうなったら。エイドスへの祈りの時間は終わったか。それじゃ楽しい処刑タイムの始まりと。なんだ。仲間を連れて剣山ってわけか。お前ら何を怯えてやがる。数じゃこちらも負けてねえだろうが。尻尾を丸めてんじゃねえ。ま、本物と偽物の格の差ってやつだろうね。確かに犬が狼に勝てるはずがねえ。なんか名誉を傷つけられて怒っているみたいですし。落とし前をつけに来たといったところかしら。
今度こそ終わりだ。器物損壊と傷害容疑および公務執行妨害であんたたちを逮捕する。これからだろう。あら、あなたも来ていたのね。さしずめ、彼らの手に余ったら手助けするつもりだったのかしら。風の剣聖ハリオス・マクレイン。君こそな。結社ウロボロスの執行者ナンバー15、殲滅天使レン。自己紹介するまでもなかったか。さすが SQA の昇格要請を辞退しているだけはあるみたいね。正直過ぎたランクだからな。カシウス・ブライトの代わりを期待されても荷が重いだけだ。どうかしら。レン、カシウス・ブライトと一度会ったことがあるけど、あなた剣の腕だったら彼をしのいでいるんじゃないかしら。そうね、レンが知っている一番強い人に匹敵する感じがするわ。それは光栄と言うべきか。この数ヶ月君がクロスベル自治州に滞在していることは掴んでいる。最初はお茶会とやらを開くつもりかと思ったんだが。クロスベルは十分刺激的でしょ。この上余計な催し物をするのは物粋というものだわ。それを聞いて安心した。どうやら個人的な事情で滞在しているだけのようだが、いつまで彼らから逃げるつもりだ。君たちの因縁にとやかく口を出すつもりはない。彼らがクロスベルに来てくれたことは個人的には大助かりだからな。だが目の前にある答えからいつまでも逃げられはしないぞ。放っておいて。それにレンがここにいるのはエステルたちのことだけじゃないわ。彼の修理もあるし、確かめなくちゃいけないことがあるから。確かめなくてはならないこと。あなたには関係ないことよ。おとなしくするって約束するから、レンのことは放っておいてちょうだい。もちろんエステルたちにも余計なことは喋らないでね。承知した。君がこの地にあだなさぬ限り余計な干渉はしないことを誓おう。ありがとう。じゃあレンはもう行くわね。ごきげんよう、風の剣聖さん。迷子の子猫か。しかしこのままでは彼女も彼らも迷い続けるだけだ。何かいいきっかけをもたらす第三者でもいれば、あるいは まさかな。Thank you.
皆さんすごいです。まさか事件の真相を見抜いてそのまま解決するなんて。ええ、正直驚かされたわ。できれば大立ち回りをする前に私たちを呼んでほしかったけど。そのすみません、警備隊の司令殿からマフィアに情報が流れる可能性をつい考えてしまいました。それを言われると辛いけどね。でもあなたたち、その白い狼たちに助けられなかったらどうしたの？それは正直危なかったっすね。そういう時はセルゲイに相談して私に直接話が行くようにするとか、いろいろとやり方があるでしょ。確かにクロスベルの現状にはいろいろと難しい問題があるけれど、それでも自分たちだけで何でも解決しようとするのはただの思い上がりに過ぎないわ。はい、返す言葉もありません。まあ、おこごとはここまでにしましょう。本当によく無事でいてくれたわ。それと私たちの代わりに事件を解決してくれて感謝します。副司令。改めて言われるとむずがゆいっすね。ところで副司令、ロイドさんたちを助けたという白い狼たちの方はどうしましょう？そうね、完全に濡れ衣だったみたいだし、様子見してもいいと思うけど。大丈夫かと思います。無用なトラブルを起こすほど愚かではなさそうでしたから。そうみたいね。しかしそういう意味では愚かなのは人間の方だったわね。まさか軍用犬の実戦テストをするために各地で騒ぎを起こしていたなんて。いくら後ろ盾があるからといって舐めたことをしてくれたものだわ。はい、でもこれだけの騒ぎを起こしたわけですし、さすがに今回ばかりは言い逃れはできないですよね。ね、やはり保釈されてしまう可能性が。ええ、高いわね。今までにも国境付近でのマフィアの密輸を摘発したことがあったんですが、その都度圧力がかけられて保釈されてしまっているんです。それどころか適当な名目で密輸品も返還することになって。グダグダですね。そういやベルガード門でも同じようなことがあった。でも腐ってばかりもいられないわ。この状況でみんなが諦めたらクロスベルは本当にダメになる。そう考えて自分にできることをしている人たちは少なくないはずよ。あなたたちみたいにね。あ、はい、そうでありたいと思っています。これからもあなたたちの働きに期待させてもらうわね。さあクロスベル市までうちの車両で送っていくわ。ノエル、出発の準備を。イエスマム。貫徹に近いからな。もう限界です。とにかく帰ったらみんな一眠りしよう。課長への報告はそれからだ。そうね。あら、よう、お疲れさん。課長、どうしたんですか？まさか俺たちをわざわざ出迎えてくれたのかよ。そんな気色悪いことするなよ。ただまあ事件の顛末はソーニャからの通信で聞いたぜ。初めての市外活動にしちゃそこそこ頑張った方じゃねえか。どうも、
褒めてるんだよな。それで課長はここで一体何を？朝食後の一服にしては変なところにいますね。いや無理ねえだろ。あんなのがいきなり訪ねてきたらさすがに落ち着いて一服できねえよ。あんなの？誰か訪ねてきてるんすか？知らねえがお前らの客じゃねえのか。妙に慣れ慣れしいというかふてぶてしい態度だったけどよ。とにかく中にいるんですよね。入ってみましょうか。やっぱりお前らの知り合いか。いや、いきなり入ってくるから思わず銃を抜いちまったが、気にした様子もなくそこに寝そべりやがるからどうにも手を出しづらくてな。あなたどうしたの？なんでこんな場所に？言ってるんだ。自分の名前はサイト。我々への濡れ衣を晴らしたことご苦労だっただそうです。サイト、お礼を言いに来たな。それはともかくやっぱり偉そうなやつだな。お前たちは若くどうにも頼りない。仕方ないからしばらく自分が力を貸してやろう。気が向いた時に助けてやる。なっ、え？おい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 、心配はいらない。群れは部下に任せたから安心するがいい。いや、そんなことを心配してるんじゃなくて。伝説の神童か。どうにも妙なのに見込まれちまったみてえだな。課長、とりあえず上には警察犬で通しておいてやる。今後どう付き合っていくかはお前らで決めるといいだろう。そんじゃ俺は寝直すからな。ちょっと課長、めんどくさくなったな。ありゃ、大丈夫なのかしら。私は賛成です。頼りになってくれそうですし、何よりもこのマフマフした白い毛並みは魅力的かと。それは否定しないけれど。ま、頼りになる助っ人が増えたと思えばいいのかね。はあ、そうだな。とりあえずこのままじゃまずいから、どこかで首輪でも買っておくか。はい、お疲れ様でした。大変でしたね。ランクアップですね。おめでとう。